俺は日高照明。昔はサラリーマンをしていたけど、今は在宅ワークをしている。最近になって一般的にも知られるようになった在宅ワークだけど、俺はだいぶ前からこのスタイルだ。娘のみのりが赤ちゃんだった頃から俺は家で働いていた。妻の春子は外で働いているので、お互い育児や家事を分担している。俺の仕事が忙しい時や春子が残業の時はそれぞれ助け合うようにするのが我が家の日常だった。そんなみのりも小学校3年生になった。ある時、みのりの小学校で保護者の授業参観があると知った。教科はみのりの苦手な算数らしい。ああ、体育の授業ならよかったのに。みのりは体操教室に通っているので、勉強より運動の方が見せたかったらしい。でも親が学校に来るのは新鮮なせいか、参観会を楽しみにしているようだ。算数の後は親子で一緒に給食を食べるんだよ。それは楽しみだね。みのりは嬉しそうに教えてくれた。みのりの小学校での様子を見られるのは親にとって嬉しいイベントだ。しかしタイミングの悪いことに参観日の直前になって妻の春子が熱を出してしまった。無理をすればいけなくはないけど、生徒さんに移してしまったら大変だから、あなたが代わりに行ってくれる？ああ、いいよ。春子はゆっくり休んでな。よーし、みのり、参観会はパパが行くからな。パパが来てくれるの？やった！そういえば小学校の参観会に行くのは初めてだった。運動会や演奏会は参加してるけど、参観会には顔を出したことがないので、みのりは嬉しそうだった。授業参観か。何を着ていこうかな。普段着ないスーツを取り出して当てていると、様子を見に来た春子が笑っていった。参観会に来るパパさんたち、スーツなんて着てないわよ。じゃあ何を着ればいいんだよ。ママさんたちもカジュアルな服装が多いから、普通の休日っぽい格好でいいんじゃないかしら。どうやらあまり気合を入れすぎてもいけないらしい。そもそも俺はブランド物に興味がないので、服をあまり持ってないのだ。悩んだ末に無難な色のポロシャツとチノパンにした。どちらもファストファッションの店で買った量産品だ。春子はみのりの授業が見れないのを残念がっていたけど、体調不良はどうしようもない。帰ってきたらどんな様子だったか説明するからとなだめながら、俺は準備を進めていた。参観会は4時間目の算数の時間だった。時間に合わせて教室に行くと、すでに教室の後ろは母親たちで埋め尽くされていた。みんな顔見知りらしく、それぞれおしゃべりしている。父親もちらほらいるけど、遠慮して廊下から見ているので、俺もそうすることにした。そういえば今朝春子が、ボスママが一人いるから気をつけてねと言っていた。でも誰がそうなのかわからない。休み時間の終わるチャイムが鳴って子供たちが席に着く。その中にみのりもいた。みのりは何度も後ろを振り返っている。どうやら俺を探しているらしい。廊下から少し背伸びして手を振ると、ようやく俺に気づいて、みのりは満面の笑顔で手を振り返してくれた。ついこの間まで幼稚園に通っていたのに、いつの間にかもう3年生になった。あっという間に成長していくんだなと思うと、嬉しい反面寂しくなる。成長をしっかりと胸に刻んでおきたくて、俺は真剣に授業を参観した。そんな時、ふと誰かの視線を感じた。よく見ると、教室の後ろの方にいる派手な服を着た女性がこちらをじっと見てくるのだ。
誰かの母親なのだろうけど、保護者の顔を全員把握しているわけじゃないので、誰だかわからない。あまり目を合わさないようにして、俺はみのりに視線を戻した。算数の時間が終わり、休み時間になった途端、子供たちは一斉に自分の親めがけて走っていった。頑張ったねと褒められたり、ちゃんと前を向いてなきゃダメでしょと叱られたり、それぞれ賑やかに話している。当然、みのりも俺にくっついてきた。パパ見てた？みのり、先生に褒められたよ。うん、見てたよ。すごいね。算数は苦手なのに手を挙げて発表していたのを思い出し、俺はみのりを褒めた。すると、さっきの派手な女性が俺に近づいてきた。みのりちゃんのパパさんですか？はい、日高と言います。失礼ですが、そちらは？私、原口セイラの母です。ああ、セイラちゃんのお母さんでしたか。はじめまして。セイラちゃんはみのりと仲の良い友達の一人だ。家も近所だし、通っている体操教室も同じだった。今日はパパさんなんですね。奥さんはどうしたんですか？少し熱が出てしまって、最近仕事が忙しかったので無理してしまったようです。あら、みのりちゃんのママって働いてるの？知らなかったわ。奥さんを働かせるなんてかわいそうに。甲高い声で周囲に知らせるように言う。少しトゲのある言い方をされて気まずい思いをしていると、先生が戻ってきて給食の時間になった。じゃあ、失礼します。俺は会話を終わらせてみのりと一緒に席に着いた。しかしセイラちゃんの席が近いので原口さんがまた近づく。何か言いたげな様子でこちらを見てくるので、俺は気にしないように背中を向けた。しかしその時、あれじゃあ給食を食べに来たニートよね。着てるものも貧乏くさいし。と小さな声が後ろから聞こえてきた。その声は原口さんで、周囲にいるママさんにひそひそ話すような感じだった。だけど俺は聞こえないふりをした。配られた給食はどれも美味しかった。みのりも残さず全部食べている。食べ終わった後は帰りの会を見て解散になった。けどみのりは仲の良い子たちのところに行って話し込んでいる。楽しそうに喋っているので少し待っていると、また原口さんが話しかけてきた。ねえ、みのりちゃんパパ、ご近所のママさんに聞いたけど、あなたほとんど家にいるんですって？そうですけど。しかもみのりちゃんが小さな頃からって本当？お父さんに収入がないなんて、みのりちゃんママは大変ね。みのりちゃん、これからたくさん教育費がかかるんだから、少しは奥さんを助けてあげた方がいいんじゃないかしら？お父さんがそんなみすぼらしい学校じゃ、いい学校にも通わせてあげられないわよ。原口さんは勝手に喋り続ける。心配するというよりはバカにする口調なので、俺はあっけに取られていた。その点、うちは主人が銀行員なの。知ってるかしら？県内だけでも何店舗もある大手の銀行なんだけど。その銀行はもちろん知っている。原口さんのご主人はそこのエリートで、同世代の中でも高級取りらしい。主人は重要なポストを任されてるから、早朝に出て行って深夜に帰ってくるのが当たり前よ。その分給料はいいから文句も言えないんだけどね。それに上場企業の社長担当になったりすると、なかなか手に入らないコンサートのチケットやホテルの宿泊券がもらえたりするの。皆さんも欲しかったらいつでも言ってね。主人に言えばいくらでも取れるから。原口さんは大きな声で
周囲のママさんにも自慢し始めた。どのママさんも笑いながら会釈しているけど、顔が少し引きつっている。春子が言ってたボスママとは原口さんのことだったらしい。忙しすぎてセイラとゆっくり遊べないのが難点だけど、でもずっと家にいて働かない夫よりいいと思うわ。私が専業主婦でセイラの教育に力を入れられるのも主人のおかげだもの。ああ。そう考えるとみのりちゃんのママを尊敬するわ。仕事してない暇人が家にいるのに自分は体調悪くなるまで働くなんて。貧乏人の鏡よね。最後の一言は明らかに侮辱だった。春子やみのりを悪く言われるのは我慢できないので、さすがに言い返そうとした。するとその時。ねえパパ。友達と遊んでいたみのりがいつの間にかすぐ隣に立っていた。今の話を聞かれただろうか。子供にはあまり聞かせたくない内容だったので、俺が焦っていると、みのりは大きな声で言った。だったら、セイラちゃんのパパの銀行に預けてある100億円下ろしたら？そうしたら、パパが貧乏なんて言われなくなるよ。ね。無邪気な表情でみのりは笑うが、原口さんは驚きの表情になった。現実的な額じゃないせいか、冗談でしょ、と言いたげな顔でこちらを見てくる。けど、これ以上原口さんに喋らせると、また何を言われるかわからない。なので俺は、あえて堂々と言った。そうだな。じゃあ、帰ってママと相談するか。うん。ママ、熱下がったかな？原口さん、また週明けにでもご主人の銀行にお伺いするので、帰ったらよろしくお伝えください。本気で慌て出した原口さんに背を向けると、俺はみのりと手をつないで教室を出て行った。家に帰ると春子の熱はすっかり下がっていた。みのりを寝かせてから俺は今日あったことを春子に聞いてもらった。そんなことを言われたの？原口さん、さすがに感じ悪いね。いや、つい言い返しちゃったけど、ママさんたちの間で関係悪くなったりしたらごめん。いいのいいの。原口さん、いつも自慢ばかりで周りのママさんも困ってたから少し反省するんじゃないかな。そういえば原口さんに自慢されてママさんたちは戸惑っていた。それを思い出していると春子が感心したように言った。それにしてもみのりがそんなこと言うなんてそっちも驚きだわ。あの銀行、前にみのりと一緒にお年玉を預けに行ったことがあったんだ。その時支店長と預金について話してたのを聞いてたのかもな。支店長に話しかけられた時、みのりは絵本を読んでいたので、まさか聞いているとは思わなかった。意味は分かってないにしても、子供は日々成長しているのだから、会話の内容にも気をつけなくてはならない。どうしてそんなに預金があるのかというと、俺は在宅ワークで経営コンサルタントとして外国の企業と多数やり取りをしているからだ。ほとんどが年商数百億の企業でフリーなので働いた分の給料がもらえるし、外資系企業は特に金払いがいい。浪費する趣味もないため、預金は気づいたらどんどん溜まっていた。ネットバンクや海外の銀行に分散させてはあるけど、原口さんのご主人の銀行には特に多めに預けてあった。それというのも、あの銀行は今経営難に陥っていて赤字が続いているらしい。そのせいか預金を引き出さないようずっと説得されている。今日の話が支店長の耳に届いたらまたいろいろ言われそうだ。けどこのままっていうのもすっきりしないな。100億とは言わないまでも少し下ろそうかな。
自分の預金だし、たまにはパーッと使うのもいいかもしれない。けど、俺も春子も散財に興味がないので、使い道に困ってしまう。すると、あ、それなら、あれがいいんじゃないかしらと、春子が言った。それから数ヶ月後、春子と俺はみのりを連れて体操教室を訪れた。この教室はみのりが幼稚園の頃からお世話になっている。先生たちはみんな優しくて教え方がうまい。ここに通うようになってからみのりは体を動かす楽しさを覚えたようだ。それに感謝していた俺は、あの日春子が言っていた提案に乗る気になった。春子は体操教室の経営を救ってあげようよと言ったのだ。体操教室は広い屋内施設で行われているけど、夏は室内がとても暑くなるので空調機やエアコンが必須らしい。けど今使っているものが旧式なので最近の夏の暑さには追いつけない。全部取り替えるとなるとかなりの金額になるが、取り替えなければ子供たちが熱中症になってしまう。それだけじゃなくて、建物も古くなってるし、トランポリンや跳び箱も傷んでるんだって。修繕したいけど費用がないから、もう教室をやめようかって悩んでるみたいなの。そんな噂を聞きつけたので、春子は保護者たちとカンパを募ろうか話していたらしい。さらに生徒や保護者たちが集まって時々掃除もしているらしい。建物や備品は老朽化していても、ここに通うみんながこの教室を愛しているのが伝わってきた。なので俺はこの教室の修繕費用を出そうと思ったのだ。さらに用具や備品も新品を寄贈することにした。経営を救えば体操教室を楽しみにしている子どもたちの笑顔も守ることになる。もちろんみのりも喜んでくれるだろう。今日はリニューアルした教室のお披露目日だった。俺たち家族以外にもたくさんの子どもたちとその親が揃っている。日高さん、この度は本当にありがとうございます。いえ、いいんです。これからもみのりのことをよろしくお願いします。先生方と挨拶をしていると原口さんがこちらに近づいてきた。今日は地味な格好で背中を丸めている。日高さん、先日は失礼なことを言ってしまってごめんなさい。あれから主人に叱られてとっても反省しました。銀行の乗客である俺に預金を引き出させたということで、原口さんはご主人からとても怒られたそうだ。けど何より辛かったのは、あれからセイラちゃんが口を聞いてくれなくなったことだという。体操教室に入ってセイラは一生懸命頑張ってるのに、みのりちゃんほどうまくできないのを見て母親として焦ってしまったんです。だから日高さんに八つ当たりしてしまいました。そうしたらセイラが、あれはママが悪い、みのりちゃんのパパと仲直りするまで話してあげないからって。本当に最低の母親です。ごめんなさい。そんなこと言わないでください。みのりはセイラちゃんと一緒に通うのがとっても楽しいと言ってましたよ。みのりはセイラちゃんのことが大好きだ。俺たちが話している間も二人でずっとふざけ合っている。それを見て原口さんは目を潤ませた。ありがとうございます。体操教室を修繕してくださったのも本当に感謝しています。セイラもとっても喜んでいました。そう言うと周りにいたママさんたちも口々に、うちもそうですよ。ありがとうございます。と声をかけてきてくれた。そしてみんなのお子さんはさっきから楽しい用具に夢中になっている。今までと同じように遊んでいるみのりとセイラちゃんを見て、俺と春子は顔を見合わせて笑った。
親同士が何を争っていようが子供たちには関係ない。子供たちの笑顔と成長をこれからも見守っていきたい。そんな風に思っていた。